皆さん、こんにちは。淡井圭介です。本日、2024年、8月の23日、17時17分、京都国際の皆さんと、関東第一高校の皆さん、あと夏の選抜、出場された、すべての高校球児の方たち、お疲れ様でした。それと、京都国際高校の皆さん、優勝おめでとうございますと。あと、関東第一高校の皆様、準優勝おめでとうございますと、メッセージ述べさせていただきます。試合内容ですけども、非常に、両チームとも、引き締まった、試合で、延長戦の末、タイブレイク方式で、最終的な決着と、関東第一高校の皆さん、1点、取った後、いや、違いますね。京都国際の方たちが、2点を、表の方の攻撃で、取られまして、その裏の攻撃で関東、第一高校の皆さんが、1点まず返してと、月崩れで1点を返してという、その後の場面ですね。そこを、うまく、乗り切った、京都国際の、11番の、ピッチャーの方、エース以外にも、非常に安定した、制球力があって、気持ちでも、非常に落ち着いた中に、気迫があるというような、良い精神状態ですね。表にその何かこう叫んだりとかするんじゃなくて、こう内に闘志を秘めていて、気持ちは冷静沈着に落ち着いて、行動できていると、非常に良いピッチャーの方がいらっしゃったなというのが、印象的でした。最後は関東第一高校のラストバッターの方、三振した後泣き崩れてましたけども、これはもうしょうがないといえば、しょうがないことですし、準優勝という成績も、とても立派なものですので、胸張って、東京に帰っていただけたらなと思います。あとは迎えていただく、関係者の皆さんも温かく迎えていただけたらなと思います。それとあと全国の高校球児の方たちへ、私からの、お願いであり、メッセージでもあるんですけども、私のホームページ、淡井圭介の履歴というものがあります。漢字は、こういう漢字なんですけども、こちらの方です。で、こういったところを、アクセスしていただきますと、こういった画面に出てきます。で、こちらの、YouTube、ワードメッセージというものですね。ワイヤーワイケースということで、こちらの方をタッチもしくはクリックしていただいてですね、こちらの方の動画、アクセスしていただいたらですね、エネルギーの残存量問題だとか資源のことについてだとか、そういったことが、いろいろと記載されてます。そういったものを見ていただいてですね、今後社会人としてどういうふうに生きていかなければならないのかというところを、理解していただけたらなと思います。国の方もそれなりには動いてるんですけども、まだまだ、私の目指しているレベルには、ほど遠いというのが世界の現状です。で、このままだと非常にまずい事態になります。石油の輸入やガスの輸入が止まって、スーパーマーケットの食料が並ばなくなると、こういうふうな状況になってしまいまして、日本人ほとんどの人が、死にます。産油国以外の国がそういうふうなところに該当してくるんですけども、それぐらいそこに記載している内容は重要ですので、一応これ僕の動画って年齢対象18歳以上の方を対象にしてるんです。ですので、親に許可いただいて、親
から、僕の動画見ていただいて、まあ、一時停止とか押していただいて、もしくは、また最初の方に戻って、淡井圭介さんの淡井ってどんな字だったかなとか、淡井圭介の履歴とは、どういう文字だったかなと、まあ、そういうふうな形で、さまざまな欄を見ていただいて、まあ上の方にも、目次と名前と、出自、電話番号と口座番号、小中学校、航空写真の下敷きとか、まあ、こういうふうなところに、まあ、目次のところに、まあ、さまざまなことを記載してますので、まあ、そこのところを見ていただいて、まあ、どんな欄があるのかなというところで、いろんな欄見ていただいたら、社会人になってからも、役立つこと、結構、掲載しています。まあ、それを見ることによって、まあ、社会の相場だとか、さまざまなことがよくわかります。こういったものを、しっかりと見ないままニュースを見ると、まあ、多くの、間違いだとかに、つながってしまいます。ということです。まあ、一応僕の方の YouTube なんですけども、まあ、チャンネル登録者数が500人か1000人を超える、過去365日の皆さんに見ていただいた動画の、再生時間が、3000時間もしくは4000時間を超えると、まあ、パートナーシップがついたりだとか、あと、ライブで、まあ、生放送とかができたりするんです。で、その時にですね、もし、皆さんから何か相談等があれば、そのチャットのところで、コメントしていただいたら、まあ、相談に乗ったりとか、そういうことができますので、まあ、今のところ、動画の再生時間が、過去365日を遡って、1700時間は突破しています。まあ、この調子でいくと、というところですね。チャンネル登録者数も、順調に増えてますので、まあ、皆さんご協力していただけたらなと思います。以上です。それでは、3年生の皆さん、お疲れ様でした。これから、社会人として生活される方や、この後、大学に進学されて、まだ野球の世界、突き詰めて、プロの方に、行こうかと思っている方たちなどもいらっしゃると思います。まあ、そういった人たちも、まあ、頑張っていただいて、あとは2年生の方たちや1年生の方たちは新しい新チーム、どういったチームを作っていくべきか。まあ、今年のその夏の高校野球の決勝戦がすごく良いヒントになると思います。やっぱりどこかトーナメント戦ですから、1点差のゲームだったりだとか、まあ、固い、守備重視のような試合展開になるという試合がどこかに絶対出てきます。だからまあそれに合わせて、まあ、そういうふうな試合でも絶対競り勝っていくにはどうすればいいかっていうことを、それもまあ、僕のホームページ、淡井圭介の履歴の、またこれ一時停止押していただいてですね、メモをしていただいたらいいと思うんですけども、100番台のところにですね、106.5、高校野球関係者や親も含めてです。一般人の方もどうぞという欄がありますので、まあ、こちら欄を、見ていただいたらなと思います。以上です。長い間ご視聴ありがとうございました。皆さんこれからもよろしくお願いいたします。チャンネル登録よろしくお願いします。